勝目、最多勝待ったなし。グリフィン降板後、同点に追いつかれたが、8回は大勢。3人でピシャリ。その裏泉、高2点タイムリー。田口っていつも恩返ししてくれるからチキ。内容の泉子。高津、これやめろ。なんか前進しててくさ。親の前進守備より見た、前進守備の頭を越えていくフライ。前進守備裏目定期。9回ライマルも3人でピシャリ。大勢5勝目、わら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 。大勢最多勝待ったなし。同胞大勢、セリーグ勝利数、2位タイへ浮上。村上6勝、山崎5勝、東5勝、松葉5勝、大勢5勝。大勢といおりのワットエース熱いわ。大勢このペースなら2桁勝利いくだろ。グリフィン。